忘れとったもん。これはあれなのかが、ごめん。あーこう来る感じか。これ国道やろ。こやのうざぽよやったな。じゃあ向こうから入った方が近かったな。うざったいうざぽよ。くねくねしたやないかい。いいじゃない。くねくねしたやないかい。綿毛がいっぱい飛んどる。こや。ここ高速の桁下や。おお、ここか。えらいと。
が来れそうなのに。